はい、どうも、ケイキングです。今日ですね、ファイナルファンタジータクティクス続きやっていきましょう。じゃあ次はベスラ要塞、行きましょう。あー、南と北、どっちが良かったかな、これ。まあ、そんな変わんなかったと思います。南行こう。高さアルフォどっちだったかな。ラムザ、まあ、いつも通りですね。ムスタリオ。で、ラファー。アグリアス。ベオウフ。はい、オッケー。さあ、南は？あ、こっちじゃないな。じゃあ、北の方やね。あ、こっちの方が動きやすいよね。敵はそんな強くないですね。ナイト3、弓使い2、あとは忍者とシーフか。まあ、忍者が邪魔か。あー、ラムザどうすかな。弓使いでも殴っとくか、じゃあ。はい。まあ、まずサクッとね、倒して。ムスタリオ、じゃあ、忍者殴っとこう。はい。まあ、サクッと倒して。シーフがなんかめんどくさいことしてきたな。ちょっと離れとくか。さあ、シーフ来た。まずい。よし。止めとく？一旦。ちょっと邪魔やね。ベヨウフ攻めるか。で、アグリアスはいつも通り、踊っときます。ここは楽勝っすね。まあ、ナイトがブレイクしてくるかもしれないですね。よし、ナイス。そうやね。まあ、ムスタリアこっちでいいね。ラッファはまあ、することないっすね。はい、ダンス。キレッキレか？お、こんなんいいね。いいよ。キレキレでしたね。ほら。まあ、行動封じるの大事。さあ、ラムザは攻めよう。で、ムスタリアはこいつ倒して。はい、オッケー。で、ラファはすることないっすね。一応ここまでいけるか。
ノーコン。お、ストップ、いいね。キレッキレですね。はい、虫先は OK。で、終了。さあ、どんどん行きましょう。次のマップもないと多かったかな。メンテナンスに変えとく。頭が痛い。倒れた。ダイスダウン来た。カカどこだ。おった、まあ、苦しそうっすね。頭が割れそう。胸がムカムカする。だが大丈夫だ。しばらくすれば気分も良くなるだろう。それでは困るのですよ。やっちまったが。編成はすることないですね。はい、行きましょう。あ、分ける感じか。ラムザ、まあラファで、アグリアスにしとこうかな。で、こっちがムスタディオとベヨウフで、ないと多いな。水門を開け。レバーがあるんですよ、2箇所。そこにラムザを置けば、まあ、このステージクリアですね。とね、それがここ。ここと、ここです。よし。じゃあ、もうガンガン行こうか。ここ行くか。1残る。ムスタディオ、まあ、攻めよう。クロマ同士はベイオフに任せて。はい、オッケー。さあ、クロマ同士何やってくる？回復か？オートポーションが発動すれば問題ないです。発動しなかったら簡単に落ちます。
スピードブレイク。めんどくせえな。206? まずいな。召喚使えたか。やるやん。HP が225。一発じゃ無理やね。1残る?あ、3打じゃか。オッケーオッケー。まあ、ムスタリオ回ってくるので、問題ないですね。まあ、止めることもできますし、止めとくか。ケアルガ。255。ねえ、ムスタリオこっち行こう。とりあえず邪魔なやつを倒しに行く。はい、殴る。おら。さあ、で、ダンス。カエルになったね。スローいいね。いいじゃん。結構、まあ、キレッキレやったんじゃない?とりあえず、打つか。いや。いいか。向こう行った。こいつは混乱中。オートポーション。痛いね、一撃。はい、で、終了。で、ムスタディをどうすかな。まあ、こいつ殴っとくか。ラファはすることないっす。さあ、で、ラムザ。で、ダンス。もう、眠りはいいじゃん。とりあえず倒しとこう。まあベイオンフはちょこっとでもね、あの稼げれば OK です。まあラファはいいや。倒しとくか。はい、後ろ行こう。ほらほら。
石投げてきやがった。まあ後半でもね、投石使ってきますよね。あのナイトが倒れてるとこですね。あれで終わりです。なんか投げとく、適当に。まあとりあえずこいつ邪魔か。さあでダンス。はい、まあスローはいいですね。まあすることないよね。こっち行こう。一回か。弓使い、まあナイト沈めとくか。まあこいつ遊びます。倒れたね。次ラムザ回ってくれば終わりっすね。はい、これで終わり。今日のロブ。さあ、引っ張って終わりと。ラファとアグリアスが。下を確認して流せ。はい、シロ無事。大きくなったな。あったのは3、4歳ぐらいか。この戦いはもうすぐ終わる。私は彼についていこうと思う。私も一緒に。これね、オーランも来てくれたら最高だったんですけどね。最高とか、まあ来てほしかったよね。まあでも強すぎるよね。ぶっ壊れ二人がさ、一気に加入ってことになっちゃいますからね。
オーランで止めてさ、シドで倒すだけ。さあ、最強の男が来ました。まあ、シドね、この全剣技がめちゃくちゃ強いんですよ。もうガフガリオもびっくりっすね。聖剣、そして剛剣、あと暗黒剣、すべて使えます。さらにこの持ってる、今装備してるエクスカリバーがね、ヘイスト付きで、まあ、これがむちゃくちゃ強いんですよ。このエクスカリバーも。はい、こんな感じで。まあ、やりたい放題ですね。で、シドね、まあ、仲間にはするんですが、まあ、どれくらい使うかは、ちょっとね、考え中です。はい。誰もあんたが王になることなんぞ願っちゃいない。お前の死は決して無駄にはしない。あとはラムザがうまくやってることを祈ろう。やってくれることを祈ろう。ランベリを目指した。さあ一気に道できましたね。ねえ、ランベリ城。次は一回このザーギドス、貿易都市ザーギドス行って、そっからサブイベントまたやっていきたいなと思います。はい、ということで今回はここで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。